ボカンでとつるならこいつ。はい、どうもこんにちは、ハラワです。ということで今回もモダンウォッシュピやっていきましょう。今回はですね、 CVX を紹介したいと思います。はい、こちらあのトツル系の空母でね、あの結構強くてね、まあ他の同類のね、あの076とあれ出雲とはね、あのしっかりね、あの部類が分けられている空母になっています。で、体力が52万で、まああれ標準的で、速度が20ノットあるので機動力もいい。で、まあ、ミサイル3枠あるので、X51 とか乗っけて、まあ、瞬間火力とかをね、あの、出すことができて、まあ、その他攻撃機にあれ、1機とドローン2機で、ヘリがね、あの、3機乗っています。このヘリ3機をうまく使うことによって、あの、大ダメージをね、あの、出せるようになります。で、その他、自動艦砲3枠に、あの、防空4枠っていう感じでね、まあ、対空も防空も両方やりますよっていうね、あの、感じの船になっています。で、自動艦砲と防空は、あの強くはない感じかな、うん、枠数がねちょっと少ないっていうか、まああれ少なくもないし多くもないっていう、あの標準的なね、あの感じですね。ということで、早速やっていきたいと思います。はい、ということで早速やっていきましょう。ということで、まず B か C にね、あのちょっと向かってちょっと母艦を進めたいと思います。こいつは基本的に自陣でね、あのイモる感じじゃなくてね、あの本当にね、あの前線に出て戦う系の空母なんで、他の空母とはね全く違うね、あの戦い方をしないとね、ダメージが出ないんですよね。ということで早速、そこにいるタイプ8さんからやっていくか。タイプ8さんいるのちょっと厄介だな。ということで、まずミサイル撃って、チャフ炊かないのか。せめてチャフ炊いてほしいんだけど、お、チャフ炊いた、ありがとうございます。そこにまあミサイルを突っ込むと、はい、でやられると。ということで、コンスティいるのでコンスティやりましょうか。まあ実際に再現してみましょう。まず、チャフが効かないミサイルを撃ちます。で、まあそれでまあチャフを炊かせます。で、まあチャフ炊いたら、そこにね、あのミサイルを全て撃つっていう感じです。で、最初に撃ったミサイルもね、あのリロード短いのでね、まあこういう感じでね、うん、簡単にね、あのバーストダメージをね、あの出すことができるんですよね。ただあの問題点はやっぱりあの2機編成なので、うん、そこだけ注意が必要ですね。すぐにやられちゃいます。で、そこにね、あのタイプ8さんいるので、ちょっとチヌークで攻撃していきます。はい、 OK、 ありがとう。で、ここでちょっと待機しようかな。うん。で、まあチヌークならね、まあ対空とかもできるんで、こっからちょっと対空しちゃってもいいですね。こんな感じ、こんな感じで対空すると当たると思うんだけど、当たらなかった。これちょっと後ろ引こうかな、うん、ちょっと防空が影響してくると思うので、ちょっと後ろ下がって、ちょっとあの待ち伏せをするっていう感じで、うん、ここら辺かな、 OK。 で、こっからちょっと JHXX を発艦させてミサイルを撃っていくと、ほいほいほい、はい、いいね、いいね、いいね。15万ダメージでかい。もう一回撃っちゃいます。JHXX は2機編成だけど、あの1機の体力が他よりも3000ぐらい高いので、割とね、あの落とされにくいんですよね。で、まあその他ミサイルの火力高かったりとか、まああれいろいろあって、あの今2000アートコインぐらいになっているわけですよ。ということで攻撃していきます。いいね、いいダメージ出てるね。ちょっとチャフあれ噛み合わなかったんだけど、それでも十分ダメージ出ますね。ということで、そこになんかベルゴロドいるの気になるから、ちょっとスティングレイちょっと出動しようかな。ということで、スティングレイでちょっとリロキャン気味でちょっとミサイルを撃ってみました。もう一回撃とうか。ちょっとベルゴロド撃退したいね。ここでちょっとリスキルされてもちょっと困るんで、オッケー。で、そっから ABC 全部取られてるな。これちょっと A 地点取るまで時間かかるから、これ、うん、負けっすね。こうなったらもう負けです。はい。ということで、まず1戦目は負けちゃうよね。ということで、もう1戦やっていきましょう。
はい、ということで2試合目やっていきましょうということで、2試合目はちょっと B 地点からちょっと突っ込もうかな。 B 地点ね、結構ね、激しい戦闘になるんだよな。いやもんで CVX の体力で耐えきれるかちょっと不安なんだけど、まあとりあえず B 地点行ってちょっとボコれたらいいかなって思います。お前戦闘機かーい飛んでった仕方ない、マンティスで行こうか。近距離ミサイル攻撃されて見事に砕け散ったわということで、まず F127 に攻撃していきます。あらチャフ高ないの君まあ普通にちょっとミサイル攻撃していきましょうか。ほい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 ということで攻撃していきましょう。今チャフ焚いたのね。 OK、 じゃあちょっとスティングレイで。ちょっと君スピード速くない、スピード速くない。あ、けどミサイル撃てた。結構近距離でも普通にミサイル撃てるんですね。でなんか気がついたらなんか A 地点の方に行ってたわ。これちょっとチャフ焚いた後にしっかりブラモス撃っていこうか。うん、こうすることによってね、結構相手に大ダメージ与えることができるんだよね。うん、つんよミサイル3枠で10万ダメージ、つんよ。あーこれ、ま、めっちゃ見られてますね。とりあえずミサイル撃ちましょう。これちょっと B 地点行けないかもしれん。なんか潜水艦いるよな、そこに。潜水艦いない？ちょっと見るけど、あーいますよね。潜水艦はちょっと厳しいわ。今回ヘリチヌーク持ってきているんで、ちょっと潜水艦はちょっと対戦性能が足りないかなということで、とりあえずF127 を、ね、倒してからちょっと B 地点にいる、F127 をやりましょう。 F127 2隻おるんかい分身に見えるやないか。てか何気にこっちの F127 まだ倒せていなかったのか。発煙弾隊でわからんかったな。これ倒した、どう、これ倒してんの。あ、倒してますね。 OK、 じゃあほっとこうということで、足柄に攻撃していきます。で足柄やれたので、もう一人の F127 攻撃していきます。ほいほいほい、 OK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 、 全員倒すことができました。ということでこれどうしよっかな。 A 地点取ってるからもう B 地点行っちゃうか、空母で大丈夫かな。あ、これとつってきますね。よし、じゃあチヌークの出番ですね。ということでチヌークで攻撃してもらいます。はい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 、やっちゃい日産やっちゃい日産、いいぞいいぞ、やっちゃいやっちゃい、フルボックにしろはい、ありがとうございます。強いこれがねチヌークの使い方なんですよね。本当にね強いですよね。ヘリ3機もう恐ろしいわ。 F127 が一瞬で溶けてたということで、そちらもちょっとやっちゃいましょうか。はい、ということで攻撃していきます。はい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 、味方もね強いですね。めちゃくちゃ削れたただちょっとヘリ少なくなってますね。ちょっと防空かなんかでやられちゃってますけど、仕方ないですね、ヘリは有限なんで。ということでここでちょっと待機しましょう。でミサイル撃って着弾いてくれたら JHXX で攻撃して、まあリロキャンっていう感じですかね。はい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 、いいね、いいダメージ出ています、いいダメージ出ていますか。僕の方もいいダメージが出ています。はい、ということでリスポーンしてきました。どうですかこの CVX のヤバさチヌークを積むとさらにヤバくなりますね。本当にチヌークはね、ヘリの中でもね体力がねズバ抜けているのでね、本当にね継続戦闘力がね強いんですよね。なのでねずっと攻撃してくれるわけなんですよね。うん、ということでこれはどうしようかな。空母しか攻撃する人いなくなっちゃってるんですけど、敵どうなってんの。敵3人リタイアしてんの。え、マジでマジで言ってる。あ、マジですわ敵3人やられてますわあと空母と潜水艦しかいないそれは負けますわ。ちょっと CVX で暴れすぎたかな。てか味方も結構強いんじゃないかこれ。はい、ありがとうございます。170万150万100万、うん、味方強すぎっていう感じでね、まあ CVX で遊んでみました。
はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回ね、あのヘリチヌークにしたんですけど、チヌークじゃなくて、あの潜水艦に対してね、あの攻撃したい場合はマーリンとかね、あの積んできてもいいかと思います。で、まあ無課金だったらこいつは対空用で、こいつ索敵用なので、まああれコマンチがいいですね。うん、コマンチなら火力もある程度出てね、あの結構あの無課金の人でもね、あの活躍できると思います。ということで今回の動画は終わります。よかったらね、あのチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ということで今回の動画は終わります。バイバイ。